ミロは休み時間ラジオマーでございます。のーです。今日日曜日の昼ということでね。もうみんな盛んに忙しいと思うんでね。日曜日のお昼にこうね、がっちり喋ってもみたいなところもあるじゃないですか。ね。まあ、そうだね。日本撮りの2本目で撮ってるんですけどね。もうなんか喋っちゃったなって、あとは結果見てからだろうみたいな。そうなんだよね。季節の結果見てからですけどもね。最近はあの、ね、ウィナー予想、徹底予想チャンネルですか、ニコ生の方で我々ね、うん、新レギュラー始まってますけども、それであの結構オッズ見ながらね予想しようみたいなのも川端さんとね清水さんあれちょっと楽しくなってきましたよね。いやそうですね、うん、こう勝ち負けとかでね、戦力とかピッチ内とかで見てきましたけど、うんうん、なんかこうみんなの趣向とオッズをどう見てどうここに貼ってみようかなプップップみたいなもね、またちょっと楽しい見方だななんていうふうに思ってきましたけどもね。そうですね。だから今日何話そうかなっていうのもありますけども、まあ2節終わってからだろうって感じですね、うんうん、これね。正直ね。ね、話もね、気のしたしね、ここでね。そうなんですよね。海外の話もね。日本代表はどうなの今ね。あ、森保監督がどこに行くの ?2 節は。うん。2節は、今日ちょうど行われる、うん、26日日曜日15時開催の柏レイソル VS FC 東京、はい、柏にいらっしゃるわけですね森保さんは。じゃ あそうなんですよ、出待ち伝えるんでしょうね。お車で移動されてるからっていうことは、まあね、細谷くんだったり、うん、ですか、東京だったら誰が輝くんですか、誰が渡辺龍馬選手あたりでしょうかね、足を選べいってことでしょっていうことになるよね。あ、田中さんもハッスルするわけですね。まあ、ね、ああいう時ってさ、やっぱ挨拶とかってできるもんなんかね。どう、でも長友さんぐらいだったらもう森保さんからちょっとあの呼んでくれるみたいな。ああいうと元気お疲れとかあんのかな。でも試合後な気がしますね。ね、局長にしようってなったらやっぱり素通りはないし、あんだけ一緒にこうハグしながら戦った仲間だから。いやそうでしょ、おまんじゅうね、ゆうと見ておまんじゅう買ってきた、ありがとうございます、ブラボーっつって、あんこブラボー、こしあんブラボー、ゴリラみたいなキャラにされちゃった。違うね。あ、そういえばでもあれかもしれないですね、これレイソルに、うん、レイソル東京戦に行くけど、はいはい、もちろん細谷くんとかの視察もあると思うけど、これ欧州視察の続きじゃないですか。どういうこっちゃろうね、うん、ほら吉田麻也さんだとか、うん、あの鎌田さんだとか、いろんなところにほら、いろんなワールドカップどうだったとかって、みたいな、うんうん、そうそう、ワールドカップの時のあれどうだったって、こういろいろね、みんなでこう振り返ってるみたいな話あったじゃないですか。じゃ森保さん、国内のテレビで、ね、長友さんと共演する機会もちょこちょこあったから、そこの前室とかでやったかもしんないけど。反省会で、あの時のブラボーどうだった俺のブラボーどうだったみたいな。うん、それをもしかしたら長友さんとするためのこの試合ってのもあるかもしれないですね。っていうこともあるし、次世代日本代表はもちろんね、発掘したいよっていう。そういうことでしょ、ね。これはなんかこう、実はそうは見えてないけども、一番ハッスルしてるのは誰ですか、これ。両チームの中で。いやー、うん、俺ちょっともなね、うん、中村穂高選手とか、東京サイドバック、もしくは、うん、レイソルの古賀太陽選手とか、うん、やっぱちょっとサイドバックそこまで多くないじゃないですか。ね、だからそのあたりをさらに拡充するためにってので、うん、俺をどうだみたいなところはあるかもしれない。選手はどこに分かってるわけですか、仕事中もピッチ走っててもあの辺に森さんいるなって言って、自分がいいプレーじゃチラッとか見てんじゃないの？かもしれないですよ。お前たちは誰と戦っているんだっつって、俺をチラチラ見るんじゃないって言うかもしれない。どんなキャラなのかどうか分かんないけど。ちょっと待って、ゆうといる、おまんじゅう買ってきた、おまんじゅう、ゆうと。ゆうと。そっちはそうなんで。桜餅ブラボー、ね、24個入りブラボー、初めて。俺は愛理の分ブラボーどうも。そうですか。そうだね、分かんないけどね。まあ、言うてもあれですよ。うんうん、あの今回その、ね、うん、2月のこの最終週の、はい、いわゆる試合になるわけ で、はい、で次来週3月 の、 その4日5日の土日と、うん、あその後の11日12日の土日っていう風にやったら、うん、もう代表発表なので、はい、3月、はい、もうだから今節除けばあと2試合で終わっちゃうところがありますから、そうです、だから今のもうほぼ森保さんの中では固まってるでしょ、あメンバー選考、あこれ発表も近いわけですか、うん、
あと2週間ちょいです。またちょっと話題をじゃあさらうんですかね、これどのぐらいの。そうだと思いますね。でも今回は割と凱旋に近いからメンバーこう新鮮さというよりはっていうことになりそうな。ないと思うけどね、あんまり。でもまあ一人二人こう新鮮室いるでしょ。それはいるでしょう。第二次政権発足のね、大木千景大臣みたいないるでしょ、やっぱり。ニュースになりそうな、いつの。なんで前回の飲み屋ぐらい言ってくれよ。何内閣忘れましたけど、大木千景大臣みたいな話題になるのいるでしょう。ねえ。前回の富安くんでいいでしょ、マヤさん。ああ、前回のワールドカップ終わった時はそうだった。富安くんだったの。ああ、そうか。そうじゃあ誰よ、それは。うん、だそのことで考えたら、やっぱだから中村圭人。ああ、そうね。とか、やっぱあとパリ世代組のやっぱ若手ですよね。うん、ちょっとまあ、松木玖生選手とかちょっとアンダー20のアジアカップ行ってるんで呼べないですけど、まあ、パリ世代で言うんだったら誰だろうね。京都の川崎颯太。もしくは、ベルギーコルトレイク田中聡とか。そういうラインじゃないですか、もしかしたらやってくるの。ね、ショーアップしてほしいよね、まあ、あのね、入ってくるときにね。そうだね。バーって消えてね、ワールドカップの映像。わー、日本なんとかーって、ドゥッドゥッ、ドゥッドゥッ、ドゥッドゥッってね。か、やってほしいな、ね、そういうこと。ドゥデン、ドゥデン、デン、ブワー、日本だ、日本のって言って、始球式は三笘が出てきてね、1ミリを再現してもらってね。あ、出ちゃった。あ、出ちゃったんで、滑り直してもらっていいですかつって。大勢滑り込んで、みたいな、みたいですけど。いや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 、どうなりますかね。先生、誰に注目してますか、先生、ジャパンだったら誰入れますか、新しい人。新しい人。去年後の富安を産みたいってなったらね、やっぱり。産みたいんだったら、うん、ちょっとどうにかして松木くん。ああ、そうですか。ああ。入れたいですね。何をどうにかして。やっぱそんなだけの人なんだね。そうですね、うん。アイコンとしてこう一回経験させてみたいっていうのはやっぱり。ぐっと伸びたりとか、なんかこう、自分の思考レベルみたいなのがあったりするわけだ、志が。そういうことですね。あとでもう一人言うんだったら、俺、小林勇気、うん、あの、セルティック。はいはいはい、はい。ああ、そうですか、うん。そうですね、入れておきたいっていうのはありますね。セルティック今出てるですか、あの、ちょこちょこ出たり出なかったりはありますから、か代表かって言われてちょっとまだ難しいのかもしれないけど、うん、やっぱ左利きのセンターバック、そんなにしかもセンターバックディフェンダー多くないっていうのが今の実情としてあるので、入れておきたいなってのはあります、ね。結構私は印象的にあのガッツマンになるところですね。あの浦和の秋元くんとでも首をかっきりやったシーンあったじゃないですか。やったーあったね。うわーにほらみたいなね。なんか頼れる男たちだなと思いましたよね。いいよね、そうだね。俺あとね、データ的に言うとこの二人入れてほしいっていうのがあるんですよ。あの中村圭人も確かにすごいんだけど、うんうん、あの渡辺剛、橋岡大樹、ああ、なるほど、この2人入れてほしいんですよね。見たいよね。あのね、渡辺君まずすごいんですよ、うん、あのフルタイムよ、はい、ベルギーでフルタイム出場。あ、そうなの、えげつなくないですか。今どこにいるんでしたっけ。で、あのコルトレイクというチームにいまして、で今あのいくつかのディフェンスの項目でベルギー1位です。すごすごいよね。呼ばれるかもしれないね、そしたら。てか実績だったらもう十二分って状態じゃないですかね。あともう一つのその大輝橋岡で、そう、あのまあ雪成菅原も右サイドバックだったらいるんだけど、普通に言ってよ。あの橋岡選手実はあのベルギーの空中戦ランキングトップになっちゃいまして、空中戦でかいんだっけ。まあ、ちっちゃくはないよね。まあ元、うん、そうでかいっちゃでかいです。だからやっぱベルギーのやっぱり相手の選手は、センターバックと戦うとでかい対でかいになるからサイドに流れてくる傾向あるんだけど。でかいからやっぱ、すごいね。そう、橋岡くんが勝っちゃうっていうのがあって。跳躍力もだってね、いとこはオリンピキアンいるわけですからね、ジャンプのね、してるわけでしょ。そうだね。あとはネクスト牧野的なね、人もいないといけないから。いや、そうだね、橋岡くんにはちょっと一人。滑らない話がないとね、やっぱりね。確かに。うん、ちょっとね、あの選手皆さんがちょっとうざがられるような感じでやってほしいなんかところありますよね。遠藤航さんにマジで怒られてる動画、僕好きですけどね。あそこやられて、やらせたな、お前。すいません。いや、マジでやられるんだよ。マジで。マジだぞ。はい、はい、みたいな。ね、あったよね。橋岡君はいいキャラクターですからね。可愛らしいですね。チームに一人やっぱりいてもらいたい人ですよね。またね。なるほど。
っと入ってきてくれることを願いたいなと思いますね。はい。キャプテンは誰になりそうなんですかね、第二次政権はね。いや、まあ、正直選ばれるならやっぱ吉田麻也は遠藤渡るじゃないですか。まあ、そうですよね、そらね。まだそんなちゃんとこう変える必要性ってないような気がしますね。どっちも選ばれたら今度遠藤渡るさんキャプテンやれやって吉田麻也さんが言うんじゃない？あるかもしれないね。どうでしょうね。託されてるうちはでもまだやるんかな。うん、なんかでもほら、今回やっぱりまだ凱旋感あるじゃん。ね、いや、いいと思うよ。コロナのとこでね、収入も取れなかったわけだからね。ここでがっちりもやりましょうよ。そうだよ。ね、これよく、その新しい選手呼べよとか、うん、多分そういう人いると思うんですよ。まあですね、ファンの皆さんでも。ね、ただ忘れちゃいけないのは、エンターテイメントであり、興行だから、マジで忘れちゃいけない。そうなんだよ、これは。それちゃんとお金を蓄えてっていうのはマジで大事なので。うん、すいません、今回の新選挙はもう次世代をね、育成したので、もうね、師匠はいませんって言われてもね、バカ野郎も師匠見に来たんだろうって人ももちろんいますから、これね。そうなんだよね。あと今回で得たお金ってのがまた、パリ世代だったり、その1個下の今度ね、ロサンゼルス世代に向けて使われることにもなってきますんでね。そうかでございます、強化でございます、これが。はい。一回入ってみたいね、代表制のね、あの、キリンの偉い方とかそこ入れるんでしょ？いや、そうだよね。どういうお菓子なんだろうね。ブルボンのお菓子とかいっぱいあるかな、あのポロポロ落ちる美味しいやつ。アマンド。なんでルマンドだっけ？よろしいね。ルマンド。先生、そっか。脳ミルクだから、ルマンド。味わってないんですね。食べれないんだけど。はい。次のお菓子何するの？お菓子は正直ほぼ食べない。お菓子界の。でも、ドラ焼き。誰の先生の中で。ドラ焼きですね。ドラ焼きです。ね、こちらブラボー。俺ね、さっき桜あんのドラ焼き食べたんですけど、めちゃくちゃうまかったんですよ。ピンク。そう。まあ、ピンク。あれ、もうマジもう一回食べたい。OL さんみたいなの食べてんじゃん、先生。やっぱね、ノーミルク、逆にミルクを排除することでそういうのに気づくわけですからね。これ大事なんですよね。そうなんだ、もうまさに池袋のデパ地下、素晴らしいお店が多いですから。あれですか、デザート、和のデザートって。和の、もうオンパレード。それで1本取ってもらっていいですか、明日。いやー、ちょっと Vlog 撮ってくるわ。お願いします、ちょっと見たいわ。なるほどね。はい、よろしくお願いします。デパ地下みたいな気持ちなんでしょうね、森保監督って今ね。何を箱詰めに入れようかしら、これね、24個入りなの。ねえ。この箱に誰入れようかしら、ね、三笘ちゃんはまず外せないのでね、富安ちゃんもこの端に入れてね、まやちゃん真ん中よねみたいなね、そう、可愛いな、どうしようかしらみたいなことでしょう。そうでしょうね。箱一個もらえますとは言えない、苦しみもあるけどね、言えない、これね、決まってますから枠がね、ということで、そうだね、そうなんですよね、なんかうまくまとまったかなこれね、ね。話すことねえなっつった割にはなんかね、まあ、いろいろ喋れましたね。あとね、今びっくりしたんですけど、はい、まあさ皆さん、我々2月24日からこれ15時ぐらいに撮ってるんですが、はい、今決定したことがありました。金崎ムー、うん、FC 琉球。おお、面白い。実績でやるんだ。っていうことですね。そっか。あらあらあら。気にはなってましたけどね。そうですね。あ、ちょっと面白い。うん。ね、ちょっと。まあ、もう来週の開幕に向けちょっとより楽しみになってきました ね。あら、はい、最新ニュースをお伝えいたしました、うん、ありがとうございました。まあ2日ぐらい経ってますけどね、どうなってるんでしょうね。もうなんかコメント出てんですかね、やるさーっつって、ですよね、高いさーっつって、そうです、言ってんだろうな、ありがとうございました、ということでお送りしました、ということで、もう今はあれか、ギリーグ戦を見てらっしゃるんですもんね、その結果を受けてまた見るアカデミーを出していきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。じゃあね。ありがとうございました。またです。